ブラック企業の裏話ということで、一般の企業がお話しできないような内容をお伝えできればと思います。今日のテーマは、バズっても負けです。これ、言い訳じゃないかと言われると、否めないんですけども、うちの会社のセブンコードもですね、少ないですけども何回かバズらせたことがあるんですね。一番最初がもう6、7年前になるんですけども、採用サイトでブラック企業へようこそっていうぶっちゃけるサイトを作った時に結構評判が良くてですね、そこから会社の反応がガラッと変わったんで、面白いなと思って何か企画を発表というか公開し続けてたんですね。そこからやっぱ同業の中では知っていただいたりですとか、ファンですとか、言っていただいたんですね。例えばブラック企業の社長が都民の社畜になりますつって都議選に出たりですとか、あと社畜 JK っていう、うちのモデルさんをねデザイナーにしてブログとか書いてたら、それもバズってバイキングとか荒引き団とか出たりですとか、あと着ぐるみ着て新宿区議選に出るとかやって、結構プレイボーイに取材されたりとかですね、一番大きい時はスマートニュースのトップに載ったりしたんですけども、じゃあもう会社が儲かったかっていうと全然そんなことなくて、で終わってしまうんですよね。それをきっかけに入社してくれた人っていうのはめちゃくちゃ優秀で良かったなと思ったんで、今も企画は続けて何か発表していきたいなと思うんですけども、それに応じてかけた時間とか考えると、うちの会社が弱かったっていうのもあるんですが、うちの会社がバズらせたとって勝ちとは言えないなっていうのが正直な内容ですね。なので、バズっても負けっていうタイトルになるんですけども、でなんで、勝ちきれなかったかっていうとですね、バズって言えば花火みたいなもので、花火も、一発6万円ぐらいのスポンサーで打ち上げられるらしいんですね。で花火上げてわー綺麗で終わるっていうのが、バズらせるだけの現象に非常に近いんです。なんで花火をわー綺麗ありがとうみたいな感じで喜んでもらうために花火を打ち上げるのは大変素敵なことなんですけども、それにお金使い続けていくと、ただの趣味ですし、疲弊してしまうじゃないですか。なので、なんていうんですかね、趣味とかサークルレベルで終わってしまうんですよね。で、そうならないためにどうするかっていうのが非常に大切で、やっぱ疲弊すると、会社のお金使ってますから他の部署からも、社長それ意味あるんですかとか言われてですね、続かなくなってしまうんです。でなんで上手にバズって勝ちって言えるためには、かけた分の時間とかお金をねきっちり活用できるところまでやりきって、バズらせるっていうことが、ビジネスになるのかなっていうところです。やっぱビジネスにならないと仕掛けもし続けられないし面白いこと続けられないので、そう続けられるようになってから勝ちって言えるかなと。なんで花火を打ち上げ続けられるためにはどうするかっていうのが一番の課題になってくるんですね。でそのためには、花火って必ず屋台があるじゃないですか。やっぱ花火で人を集めて屋台でお金使ってもらうと、そこで収入源、厳密に言うと屋台出す人もお金を払ってその屋台をね出すんですけど、そのお金が次の花火大会に回るわけで、それがないと花火打ち上げても負けになるっていうところなので、何か仕掛けてバズらせるためには、屋台的なねビジネス用語でいくとマネタイズっていうんですけども、ちゃんと回収できる仕組みがないと、バズらせても負けちゃうということになります。で、今ね久しぶりに会社の屋台が整ったところで、よし、なんか仕掛けようと思ったんですけども、ちょうど YouTube で踊ってみたが上がってるんですけども、ウマ娘のね、ウマぴょい伝説っていう曲を替え歌で
歌ってみた踊ってみたっていうのをアップしてるんですけども、まあやっぱちょっと久しぶりに仕掛けたのもあってタイミングもずらしたかなっていうのもあってですね、まあ負け惜しみなんですけどもちょっと苦戦してるんですね。まあやっぱ両方花火を上げつつ屋台も用意するっていうのは難しいんですけども、まあやっぱねバズらせるだけだと負けてしまうので、まあ、これからやっぱりねバズらせたい、なんかやりたいっていう会社ですとかフリーランスとか一般の普通のね個人の方もいると思うんですけども、あのバズったとて、負けるっていう経験をたくさんしてきたので、まあ、うちのセブンコードのようにならないでほしいなということで今日お話しさせていただきました。はい、なのでバズっても負けるとそうならないために花火バズという花火を打ち上げて屋台という回収するものがあるとまた次も挑戦できるというお話でした。では今日はこの辺でグッドブラック。